第17夜。月が話してくれたことを聞いてください。私は幼年学校の生徒が士官になって初めて立派な制服を着たのを見たことがあります。舞踏会の衣装をつけた若い娘や宴会服を着て楽しそうにしている公爵の若い花嫁を見たこともあります。けれども、どんな喜びも私が今夜見た一人の子供、四つになる小さい女の子の喜びには到底比べることができません。その子は新しい青色の着物と新しいバラ色の帽子をもらって、今その素晴らしい晴れ着を着たところでした。みんなが明かりを求めて呼んでいました。窓から差し込む月の光だけでは十分ではないので、もっと明るい光で照らさなければならなかったのです。そこには小さい女の子が人形のように腕を心配そうに着物から離し、指を一本一本広く開いて固くなって立っていました。ああ、その目と顔全体とがどんなに喜びに輝いていたことでしょう。明日はその着物を着て表へ行ってもいいのよ、と母親が言いました。女の子は帽子を見上げたり、着物を見下ろしたりしながら、嬉しそうに微笑みました。お母さん、と女の子は言いました。私がこんな素敵な着物を着て、歩いているのを見たら、犬たち、なんて思うかしら。